なんか、今回っていうか、集まりはなんか、できないのかな。アイランドキッチンあげるか。グランドライトももらうか、あげるか。街灯いる街灯いらない。マリンバ1個あげちゃうか。あとはね、物干しスタンドはちょっと微妙。キャリーワゴンか。なんかもっといい感じの、これもうちょっとあげたらいいんじゃないかな。1号とか。筋トレ好きでしょ。サーフボード。季節はちょっと、季節感がおかしいけど。こいのぼりもいいけどね、別に。